天下人秀吉の没後、天下を狙う徳川家康と豊臣の世を守ろうとする石田三成が対立。やがて天下をかけて激突する、いわゆる関ヶ原の合戦である。真田幸村は上田で家康の子秀忠率いる大軍を神速の軍略で撃破すると、友三成に味方すべく関ヶ原へと急行をした。我が闘志、我が信念はずっとこの槍と共にあったんだ。凱旋関ヶ原の戦い、我が信念貫き通さん。我が槍にて戦国の幕を引かん。
し押してまいる。マスケラチ感謝しとくか。なり正宗、俺が再び戦況を覆すまでだ。
全軍退却、奥州まで全速力で駆けよう。いざ戦わん。敵将討ち取ったり。貴様と共に戦えること嬉しいぞ。敵将討ち取ったり。さすがだ、ユキだ。はわしがいただく。懸命に屈せよ。我が槍は我が信念なり。受けていただこう。お前くらいせその信念は。いざ尋常に勝負。まだ参った。これに見よ。結構打ち取ったり。見事だ。Thank you.
まだ我にある。敵将討ち取ったり。あの劣勢を覆すとは何という強者だ。乾杯よ。江戸へ戻り再起を図る。これが天下の優位は三成殿のものですね。いや、我らのものだ。雪村、三成殿。ええ、我らの理想が勝利したのです。必ず貫き通してみせる。